こんにちは、 NPO 会計道税理士の脇坂です。今日はクレジットカードによる寄付の場合の寄付日はいつかというテーマでお話をしたいと思っております。今日この収録をしているのは2020年の12月23日です。年末になるとこの寄付をするってね、年末に寄付をするってことありますが、この12月23日クレジットカードで寄付した場合に、この寄付をした日というのはこの12月23日というクレジットカードで寄付をした日になるのか、あるいはもうちょっと後になるのか、この話を今日はテーマとして取り上げたいと思っております。はい、まずですね、じゃあこのクレジットカードによる寄付について一般的にどういう取り扱いをされているのかというのを見ていきたいと思います。多くの公益法人、認定 NPO 法人、学校法人など、いわゆる寄付控除がある団体ですね。こういう団体は、まあ、ホームページなんかでよくこういうことが書いてあります。クレジットカード寄付の場合、領収書の日付はカード会社から法人への入金日としており、申し込み日から2月から4ヶ月後としていると、こういうようなことが書いてあるケースが結構多いんですね。つまり公益法人、公益社団、財団とか認定 NPO とか学校法人とか、いわゆる民間非営利組織ですねについては、このクレジットカードによる寄付については基本的に法人の入金日、法人に入金になった日に領収書を発行しますよ。だから例えば今日の12月23日にクレジットカードで寄付したとしても、今年の日付ではない、12月23日じゃないよと、2月とか3月とか実際に法人にカード会社から入金になった日が領収書の日付ですよと、だから今年の控除できませんよと、こういうことを言ってるんです。私の経験上で言えばほぼ 100% に近いぐらい民間非営利団体はこのパターンです。で、団体によってはね、ものすごく丁寧に、例えば10月の半ばぐらいまでに寄付していただければ今年年内の寄付金控除できますよなんてことを書いてある団体もあります。じゃあふるさと納税どうなのかってことなんですが、ふるさと納税にはこう書いたんですよ。これさとふるっていうところからね、あのふるさと納税のサイトからそのまま取ったものです。寄付の納付日は寄付領収書に記載される寄付日付になりますよと。その後です。クレジットカードにある寄付は寄付の申し込みが完了した日ですよと、こう書いてあるんですよ。これ上とは違いますよね。クレジットカードによる寄付の申し込みが完了した日って、例えば今日12月23日に、例えばね、こうやってパソコンかなんかでクレジットカードの情報を入れて寄付しますよと、まちゃかちゃかってちょっとあってね、終了しましたと、その日付ってことでしょ。だからまあ12月23日ですよ、今日やるんだったらね。これが基本的に寄付の申し込みが完了した日が寄付日ですよと。で、それは通常寄付の領収書にその日付が書いてありますよと、こういうことなんですね。まあ、ふるさと納税の場合には例えば自治体によってはもう12月31日までにクレジットカードで寄付してもらえればその日付で領収書発行しますよ、年内に控除できますよと言ってるところもあれば、まあ、自治体の対応なんでしょうけれども、12月もうちょっと早い日付じゃないとダメですよとか言ってるところとか、まあ、ちょっといろんなケースはあるんですけれども、基本的にはその申し込みの日、発行した領収書に記載する日付が寄付日ですよという考えですよと言ってるわけです。つまりふるさと納税と民間非営利団体の寄付、ふるさと納税は地方公共団体ですね、地方公共団体に対する寄付と民間非営利団体に対する寄付で領収書の日付が違う、クレジットカードによる寄付の場合については領収書の日付が違うと、寄付日が違うという扱いを現在されているわけです。で、なんでってことなんですね。で、これがその根拠となる法律が違えば違うっていうのは分かるんですよ。ところが根拠となる法律は一緒なんですよ。これは所得税法の寄付金控除です。ふるさと納税も あくまでもあれは税法上は地方公共団体に対する寄付で、所得税法の寄付金控除が使われます。で、寄付金控除にはこう書いてあるんですね。居住者が各年において特定寄付金を支出した場合において、なんたらなんだ、これ所得税法78条というところに書いてあります。特定寄付金、寄付金を支出した場合に控除しますよ。この支出した場合、特定寄付金を支出した場合ってどういうの時なのっていうことについて通達があるんです。通達っていうのは国税庁の解釈ですね。通達の 78-1 っていうところに、特定寄付金を支出した場合とは特定寄付金を現実に支払ったことを言いますよと、こう言ってるんです。
この意味はね、例えば寄付で寄付申込書をね、寄付をしますよってお約束しましたと。これじゃダメですよ。約束しただけじゃダメですよ。あくまでも現実に実際に払ってないとダメですよ。だからってことで、支払いのための手形の振り出しは現金の支払いには該当しません。手形って通常ね、振り出した後に実際に口座から落ちるのは何ヶ月か後なんですよね。その場合については、あくまでもまだ実際に口座から引き落とされた時に支払った人と考えますよと。こういう通達があるんです。この通達があるんで、多分ね、この多くの NPO 法人はこの取り扱いをするんですが、じゃあ、ふるさと納税は、じゃあなんでクレジットカードによる寄付は申し込みでいいのということについて、その理由がね、書いてあります。理由は、クレジットカードを利用して寄付するには、寄付金受け入れ団体に指名された指定代理納付者が寄付金を受け入れ団体へ代理納付、立て替え払いをするためですよ、とこう言ってるんです。これちょっと何言ってるのかわかんないですが、まあ、こういうことなんですね。クレジットカードによる寄付って、クレジットカードでね、寄付をすると、まあ、寄付だけじゃないですけど、数十秒ね、こうやってなんかちょっと待たされて、OK ですよって出ますよね。あの間に何をしてるかっていうと、例えば私、目黒なんで、目黒区に寄付、ふるさと納税しましたよっていう場合に、私と目黒区の間の寄付ではなくなって、間にクレジットカード会社、あるいはね、まあ、間にもう一つ入るケースもあるみたいですが、そことの取引になって、私の目黒区に払うっていう債権をクレジットカード会社が買い取りましたよ。で、クレジットカード会社が、あるいはそこの間にね、入る、この指定代理納付者というのが、そこが目黒区に支払うんですよと。で、その後に、その指定代理納付者が私に請求すると。こういう関係になるんですよってことなんです。私と目黒区の関係じゃなくって、そこに間に一つ入って、そこに、まあ、債権譲渡って言うんですけど、譲渡されて、実際のこの指定代理納付者というところが、立て替えで払いますよと。で、後で私に請求します。こういう関係になるんで、寄付の申し込みが完了した日が寄付日でいいんですよと。こう考えるということなんです。で、この考え方は、実は医療費控除も同じです。医療費控除って、これも現金主義なんですよね。基本的に支払った年に控除する。私は娘が12月24日生まれなんですけども、12月24日に生まれて、あ、今年年内に医療費控除を受けられるって、よかったななんてちょっとその時思ったんですけれども、で12月28日かなんか退院だったんですね。で、そしたら12月28日には、もう病院の会計は閉められちゃってて、精算できなかったんですよ。なんで実際に精算したのは1月だったんです。そうすると、その出産にかかる費用は年内の寄付金控除ダメなんです、これ。あくまで支払いベースなんです。だけど、この医療費控除に関してもタックスアンサーっていうね、国税庁のホームページに、歯の医療費や治療費を医療ローンやクレジットにより支払う場合というのがあって、この中でもうまさしくこの話と同じクレジットなんかで払った場合、お医者さんに払った場合についても、そのクレジットカードを使用した日で控除していいですよと。だから年内に歯医者さんに行って、クレジットカード利用して、あるいは歯科ローンなんかを利用して払いましたよと。そしたら、それはその年の控除でいいですよ。実際に口座から引き落とされるのはもっと後ですよね。1ヶ月か2ヶ月後ですよね。だけども、その利用した日でいいですよと。こうなってるんですよ。さらに、NPO 法人会計基準。NPO のね、NPO 法人の会計に関するルールを、まあ、決めているね、会計基準ですけれども、これについても、実は Q&A っていうものがあって、そこの 13-4 っていうところで、こういうこと書いてあるんですね。債権譲渡契約によるクレジットカードによる寄付の場合、寄付者がクレジットカードによる寄付を申し出た時点で収益に計上します。こう出てるんです。債権譲渡契約、さっきと同じですね。もう申し込みがした時点で、もう確定してるんだから。その時点で収益に計上しますよ。とこう言ってるわけです。ふるさと納税もクレジットカード申し込み完了日。医療費控除も同じ。NPO 法人会計基準もその通り。だけど、大部分の民間非営利団体、公益法人や認定 NPO 法人や学校法人は入金日で領収書を発行していると。なんでってことなんです。おそらく理由はないんです、これ。理由はないんです。理由はないんだけども、じゃあなんでそうしてるかって言ったら、それは
寄付控除といえば、寄付といえば現金主義でしょうという考え方がやっぱりあるんですよね。で、これってもうクレジットカードによる寄付なんていうのはこの10年ぐらいの話ですから、もうその前からずっと脈々と寄付は現金主義って考え方がずっとあって、でクレジットカードにもそれを同じように適用していると。まあ、ふるさと納税なんかはね、もうふるさと納税が盛んになったのってもうほんとここ10年ぐらいの話ですよね。で、その時にもクレジットカードによる寄付って、まあ言ってみればもうセットみたいなもんでしたから、まあそういう意味で言うと、もう早くこういうのを出したということではないかなと思っております。で、他にもちょっと理由があって、NPO 法人に関しては、認定 NPO 法人の内閣府の Q&A っていう、認定 NPO 法人がね、パブリックサポートテストという、どれだけ寄付を受けたのかということが認定の要件になってるんで、そこの Q&A というところに、寄付金については基本的に現金主義でやってくださいよっていうのがあるんです。まあこれも内閣府の Q&A なんでね、あくまで内閣府が現金主義の方がやりやすい、チェックしやすいという背景があったんじゃないかなと思いますけれども、現金主義でやってくださいというのがあるんで、まあこことの整合性から考えても、入金日で計上していると、領収書も発行しているというところがあるかなと、多いのかなと思います。からもう一つですね、行政機関、特に国税庁ですよ。国税庁から申し込みで領収書を発行していいという明確な文書はないんですよね。確かにふるさと納税がいいですよっていうのはありますよと。医療費控除もありますよと。で、NPO 法人会計基準ってこれは民間で作ったものなんで、じゃあ行政である、特に国税庁が果たしてこの民間非営利団体のクレジットカードの寄付に関して、寄付のいわゆる申し込みが完了した日でいいですよと、領収書発行していいですよというのが明確なものが出てないと、この問題もやっぱりちょっとあるのかなと思います。まあそうは言いつつも、今言ったようにふるさと納税 OK、 医療費控除 OK、 NPO 人会計基準もこういう処理を認めてますよ。そういう中でこの民間非営利団体が領収書を発行する日は入金日にしなくちゃいけないっていう理屈は私はないと思ってるんです。なんで公益法人や認定 NPO 法人や学校法人などもクレジットカードによる申し込み完了日を領収書の寄付の日付とすること、私はできると考えております。で、寄付者の立場に立てばね、年末に寄付したらやっぱりその年末の今年の日付の領収書で欲しいよ、今年控除したいよっていうニーズは一定程度あると思います。まあ全ての人がそう思ってるわけではないでしょうけれども、そう考える人も結構いらっしゃると思いますのでね、やっぱりそういうニーズがあるというのがありますんでね、こういうもう民間非営利団体もこの領収書をね、クレジットカードによる寄付今後ますます増えてきますよね。銀行振り込みで寄付するっていう時代じゃなくなってきてますので、クレジットカードで寄付するって方間違いなく今後増えてきますので、そういう方についてはこの実際に寄付をした日、クレジットカードを利用した日、この日で領収書発行するというのがね、もうちょっと広まってくればいいかなと思います。やっぱりそのためには国税庁なりね、そういうところからそれでいいですよって解釈がね、やっぱり出ないとやりにくいのかなというふうには思っております。はい、今日はこのような形でクレジットカードによる寄付の場合の寄付日はいつかというテーマでお話をさせていただきました。このような形で NPO とか一般社団財団、公益社団財団に対する会計とか税務とか寄付についての情報発信をいろいろ集めてきてしていきたいと思っておりますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。